三日坊主と土下座の試合ようこそ。おはようございます。ただいま発見中です。ご利用ありがとうございました。ありがとうございます。ちょっと入りさせてください。ただいまね、はい、琵琶崎より上流の、橋をね今撤去しておりまして、はい、ちょっとまだ取り付けが終わってないので、はい、この琵琶崎で折り返しとなっておりますので、わかりました。ご利用お願いいたします。はい、お気をつけていってらっしゃいませ。
電気が来てないんでちょっと使えないんで。あ、わかりました、はい大丈夫です。
いません。プレーンと抹茶を。